Morning. ここは電気サイトです。May electric dito. ここの下のところにここで払うとこがあります。Tutulog pa yung mga kasama ko. Coffee time. Diyan po natin siya ng gas dito.あ、美味しくなった。あんたはさっき濃かったから。大丈夫。大丈夫。したらね、これ見て。これあそこね、あそこでね、乗せたの。すっごいホクホクの。そうでしょ。なんでだっけ、これパパすごくない。だけど焼いてた。もう一個あれ。うわ、もう一個あれ、見てください。半分こ。わあ、パカッ。食べてみよう。うまい。おいしい。やっぱ気分だから。おいしいです。かわいいな。いや、これ乗せたいね。子供が大きくなったら。だからみんなも早く起きるんだね、キャンプに。だってほらもう11時だからね。もう準備してるよ、そこの人。さっきから。夏はね、虫とかあれいっぱいいるかもしれない。今は寒いからね、いないけど。Good morning. Dito yung tent ng anak kong isa. Ah, kimochi. Ah, kimochi. Kimochi ko po. まだコーヒーが飲みたいです。コーヒーがもうないです。飲みたいです。うちは楽しいキャンプ。いいね。いいでしょ。こうやって。テ
でっかいよ。ちょっと変わるんだよ。その音だったね。これにあれお菓子どこ？花じゃもう一個。水もちょうだい。あれ全部いるよ。寒いの？今カップヌードルがね食べたいと思います。カップヌードルあるの？こんなそばだ。カップヌードル。食べたいと思います。トップバリュー。コーヒーついちゃう。ついてないついてない。なんか見てる。お湯まで開いてんの？バレてないんじゃない？完璧でしょ。こうでもないし、あれでもないし。美味しい。ここリピしたいね、ここね、いいから。バカ最高。今度あっちがいいね、下の方ね。でも電源があるからさ。好き。綺麗つるんつるんも行きたい。ツルンツルンもいいよ。スプレッ。あっちの木がある方の言ってた、あっちのほら向こうのサイトの端っこでしょ。よく見てる。あ、肉が揚げる。これ90円で買えばよかったね。3本あれしてくれるかかる。タイマーないか俺時計で見たの。あ、時計でね。うん。 3本だから。 59。一回やるよ。違う。もうそろそろお片付け。これも。さっきゆりちゃんが無理やり押し込んでたね。かわいいね。ゆりちゃん、今回のキャンプはどうですか？最高。最高？最高です。最高です。パパは？あ、楽しかったです。お兄ちゃんはよく寝ました。すぐ抜きます。うわ、パパ。こうやって
っとこういうふうにやって、こう。引っ張ってみる。そうそうそう。そうだ。うわ、外れ。あ、外れた。プロ技の口だけ。ぎっしり。もう終わりです。いいよ、うん。もう試食してんだ。やったー、やっぱダブルだ。ダブル温泉行かないとね。ゆりちゃん両方行きたいんですよ。あ、温泉と寒いくらい。温泉と寒いくらい。じゃん。寒いくらいもう海鮮丼も食べたことない。嘘。マジで。バイバイ。バイバイ。さよなら。これでいいじゃん。ね。これやばいよね、でもね。温泉入れますよ。パパがお金出しますよ。お金出すんだって。嬉しいわ。嬉しいでしょ。